はようございます。おはようございます。すごいプロレスプロレスですよ。はいはいはい。怪我ないんですか。怪我いきなりですね。なんで怪我ある。あのいやいやいや怪我はありますね。ハゲ多いけどね。ハゲ多いの俺や目の前に。去年はい。多分ご収録とかにちょっと混ぜてもらってた時に、あの足の骨をですね、僕プロレスラーでも何でもないんですが、足の骨を4本折られたことがあってですね、あの飛んできた選手をこから子供を守るというですね、ちょっとビデオになってましてですね、かっこいいな、こう向こう行けなってなった時にレスラーが降りてきてですね、落ちてきてですね、足の骨4本折っちゃいましたね。え、そういうのってなんか保険とかは掛け金高いとか聞くけど、いわゆるそういう部分での保険はないですね。任意の自分らのあの生命保険を使って危険なことしてるわけだから、はい、もうそういうのは何にも一切出てないですね。入られへんの？入れないですね。いやだからあのカーレーサーとか、うん、その危険な職業の人はやっぱりその確率高いから、僕はまだそのスタッフの方なんで普通の、はいはい、あの民間の任意の保険は入れるんですけど、プロレスラーたちは入れないです。なんで、でも言えへんかったらええんじゃん。最初になんかあの全然それは大丈夫なんですけど、その普段の生活の保険は入れるんですけど、だからあのプロレスで怪我したっていうのは出ないんですよ。そうなんですよ。もう絶対無理ですよ。だからよく大道芸剣のおっさんとか、うん、保険入られへん。もう絶対ダメですよ。痛い痛い。あの普段の生活は入れるんですよね。なんか交通事故にあったとかそんなのは大丈夫なんですけど、街歩いててぶつかったとか大きいわけで、その仕事上のはダメっていうのは聞いたことある。そんなんだ、わざわざぶつかりに行かなあかんやん。そうなんです。なるんやったらどういうことですか。いやいや別にいいんですよ。当たり屋関節外せますよ。当たり屋みたいな、ね、あんまりこれあんまり晒せないんですけど、はい、そのリングで折れた骨折か、はい、車に当てられた骨折かっていうのはまあ、はい、曖昧な部分があるじゃないですか、はい、だからリングで折れたとしてもですね、ひょっとしたら車に当たって折れたかもしれへんぐらいな感じで行くことはあるんですけど、今ネット社会じゃないですか。あ、そう、バレるか。バレます。例えば場外乱闘で今なんかあれでもそので演出でどこまで逃げてもいいとか。あ、ありますね。そういうデスマッチ的なやつでしょ。難しいんちゃう。あ、でももう会場内で起こった怪我はもう一切起きないですよ。いや会場出てなんかやってるの。あ、もう一緒ですね。工業としてのその中は一緒。工業の中でなんで、もう全部一緒ですね。だからあのお客様とかにはかけてあるんですよ。何があったら、ね、あの本当に今僕がその選手が飛んできたから足の骨4本折れたっていうのは僕やから良かったんですけど、これお客さんやったら保証センターが、あの野球のファールボールで当たってとか、そうなんですよ。あれからです。でしょ、あの日本ハムのあれあったじゃないですか、はいはいはい、あのファールボールが当たって失明したからって何千万、うん、そんなんせやけど、それは分かった上で見てるんでしょとかが争点になったんやけど、そう、あのチケットの裏に書いてあるんですよね、あの要はその大会中に怪我してもこちらは一切の責任負いませんって言うても裁判かけられて、うん、あの裁判でもうあのその相手方が勝たれてしまったんで、それで全例できたら、全例できたらもうそれなるんで、ましてやプロレスじゃね、もうよくあることなんで、だからあの僕ら特にこういうちょっとえげつないこうポスターでデスマッチというのをやってましてですね、あのリングにあの蛍光灯をぶら下げてですね、選手がそこの中で試合するので、蛍光灯はやっぱ LED なの？いや、LED は危なくてできないです。硬いんですよ、あれ。高いし、はい、高いし。それより普通の蛍光灯なんですけど、やっぱり選手がバーンと投げられた時にあの割れてバーンと客席に飛ぶんですよ。飛び散るどころか、これがこのままこう僕はほなこの3をバーンって殴るじゃないですか、はい、ほなこのこっちは持ってるからいいんですけど、こっちの割れた先っぽがお客さんの方にぐるぐるぐるーブスっていうのは何回もあったんですよ。それは細かいことキリないもんね。キリないです。中に入ってる水銀が粉のように舞って5年後に発症したとかね。もうそこは僕ら知らないですね。そこはでもほんまにね、女の人のやっぱ顔なんかで刺さった時はあるんですよ本当に。でもやっぱそこはやっぱ保証はやっぱつけとかなあかんので、1試合ごとにお客様用の保険はつけてます。そんな保険は出んの？出ます。そうなん、それはあの、主催者じゃないんで、その主催者があくまでもお客さんを守るための保険なんで、でもそこにはレスラースタッフは一切含まれておりませんっていうので、レスラー同士はそれは危険なことをお互いもう分かった上で仕事でやってるわけやから。そうなんですよ、だから今うちのレスラーで2人骨を折ってますね。ほんで1人はですね、ここのもうなんとか骨っていう、このもう一番太いところですね、そう折れた時もう一個関節がありましたからね、ここに腕に。
もうブラブラになりすぎて、アニメの世界ほんまにもうこんなんでした。まあ、ね、それでですね、今一人、ほんでもう一人は足の骨折って、昨日また一人人体断裂でですね、もうほんでですね、そのこのカムイっていう選手が上の骨折ったんですが、そのね、あの折った相手の選手がですね、昨日からあの北方領土に、北方領土いいと思うんですわ。それちょっと聞きたいんで、ちょっと次回次回行きますか。北方領土面白いんですよ。骨折から北方領土、骨折から北方領土、これは面白いんですよ。もうカムイはカンカンですよ今もう。興味湧きますから、興味、はい、よろしくお願いします。